つまらんな。剣が使えん作戦など面白くもない。せっかくだ。そこにいる小娘どもをビビらせてやるか。やめて！約束が違うわ！うるせえ！お前を捕らえたからにはもうそんなことなんか知ったこっちゃねえ。おらどけ！邪魔だ！待てバルド、勝手な真似はするな。ひどい。どうしてそんなことを。うるせえぞ小娘！お前も痛い目を見ねえとわからんのか。やめぬか愚か者め。無益な殺生は控えろと言ったはずだぞ。二度とそのような真似は許さん。申し訳ありません。これよりバルドー様の退路を確保します。お前はこれが初陣だったな。それが娘をさらうような戦いですまないと思っている。お気になさらないでください。私はレオン様と共に戦えるだけで光栄です。すまない。だが無理はするなよ。行くぞ。これで終わりだ。レアードは私に続け。敵を一掃するぞ。はっ！レオン様に続け！行くぞ！気をつけろレアード。敵はパイク兵で編成している。波状攻撃で突破口を開き指揮官を狙います。以上好き勝手にやれると思うな。負けるものか。負けるわけにはいかない。くそ。帝国兵め、この村から出ていけ。勉強した甲斐があったかな。
バンゼ、行くぞ。そうね。私たちで何とかしましょう。この村は俺が守る。なめた真似しやがって。その首もらった。パイク兵を連れていようと我々清流騎士団はひるみはしない。面白い、やってみやがれ。リデル、さすがに手強いわ。漁師様が来るまで部隊を突出させず戦いましょう。勉強した甲斐があったかな。力がみなぎってくる。
とは。この傷を癒すたまえ。かの者たちを癒したまえ。我らを敵にしたのが運の今助けるぞ。お願い、逃げて。リアナ、今助けるよ。ヘイ、危ないわ、逃げて。なんだ貴様は。死にたくなけりゃそこをどきやがれ。